ですかお兄さん、こんなところに呼び出して。まさか私に何するつもりですか。エッチ変態ドラゴンサマイ。え、違うです。私を祝うために呼び出したってことですか。プレゼントまでありがとうですお兄さん。何ニヤニヤしてるです。喜んでくれて嬉しい。別にそこまではしゃいでないですよ。ちょっとだけですよ、ちょっとだけ。まあせっかくこうして祝いに来てくれたんですからね。本当はギャングのしのぎでめちゃくちゃ忙しいですけど、今日はお兄さんに付き合ってやるですよ。おお、そうだったです。今日は私の誕生日ですよ。よく知ってたですねお兄さん。それでプレゼントを持ってきたってことですか。さすがお兄さん、いい心がけです。褒めてやるですよ。まあせっかくこうして祝いに来てくれたんですからね。本当はギャングのしのぎでめちゃくちゃ忙しいですけど、今日はお兄さんに付き合ってやるですよ。何ですかそれは。あの剣です。それともあっちの剣ですか。秘密って私の誕生日のことですか。驚かせるんじゃないですよお兄さん。まあプレゼントはありがたく受け取っといてやるですけど。ありがとうです。まあせっかくこうして祝いに来てくれたんですからね。本当はギャングのしのぎでめちゃくちゃ忙しいですけど、今日はお兄さんに付き合ってやるですよ。さあ食べ歩きに行くですよ。もちろんお兄さんのおごりで。まずはあの店から行くです。ほら早く行くですよ。